ダイヤメモリは属性を表す音楽要素を強調しようとしたんですけれども、宝石部分の形状をアルファベットにしようという案も出たらしいんですが、何度も、まあ、これはね、実はディスカアニマルではなくて、こんにちは、R スタジオです。皆さん、突然なんですけど、現在公開されている映画、フード探偵スカルの肖像、もうご覧になられましたか？僕もね、つい一昨日劇場で鑑賞してきたんですけど、いや、めちゃくちゃ面白かったですね。でも、個人的にちょっとテンポ感が早いなっていう風に思って、宗吉が探偵事務所を廃業してから復活するまでとか、翔太郎が宗吉の助手になるまでの過程とかが描かれるんですけど、個人的に展開がすごい早かったんじゃないかなっていう風に思います。状況が変わる過程で、具体的なエピソードが細かく描かれるというより、は過去を遡るようにね、場面がポンポン切り替わって語りで解説されるみたいなストーリーの進め方がちょっと多かったなっていう風に思ってて、尺がね短いっていうのももちろん承知なんですけれども、見ててあ割と展開早いなっていう風に思ったんですよ。ただこれがいい悪いとかの話ではなくて、やっぱり仮面ライダーの前日談とか後日談とかスピンオフに求められてるのってこういうものなのかなっていう風に僕すごい思って、全く新しいストーリーをフル尺使って展開するっていうよりは、この時って実はああだったんだとか、あ、ここにはこんな秘密が隠されてたんだみたいな、視聴者の知識の補完みたいなのがやっぱりスピンオフ作品には求められてるのかなっていう風にすごい思ったんですよ。だから今回の動画では仮面ライダーに関する皆さんの知識の補完をしようかなっていう風に思って、僕が現在知っている仮面ライダーに関する都市伝説を3つ紹介したいなっていう風に思います。前回似たような動画をこちらなんですけど作ってコメント欄が大荒れしたんですよね。まあその理由がソースがないだとか信憑性に欠けるとか、そういう理由で炎上したんですけれども、それは前回僕が動画作った時に豆知識っていう風な感じで動画作っちゃったからすごい悪いなっていう風に思ってて、なんで今回は都市伝説っていう形で、あくまでこういう話があるんだけれども事実か嘘か本当かは分かんないよっていう風な動画をね展開していきたいなっていう風に思います。先ほど紹介した動画で僕はソースがないんで、もし根拠とかが気になる人は自分でインターネットで調べてみて、分かったらコメント欄で教えてくれたら嬉しいですっていう風に言ったんですけれども、そしたらね、ソース視聴者頼みっていうのはどうなのっていう風なコメントが来たんですけど、別に僕はあくまで気になる人はネットで調べてみて、もし分かった人がいて教えてくれるんだったらコメント欄ね書き込んでくれたら嬉しいっていう風に言っただけで、ソースをお前ら集めてこいって言ったわけじゃないんで、そこはね、勘違いしないでいただきたいなっていう風に思います。根拠のない知識とかは頭に入れたくないっていう人は、この動画をここでね、ストップしていただいて大丈夫です。それでも仮面ライダー都市伝説気になるよっていう方は、特に最後の一つとかが一番面白いと思うし、動画も早いテンポで短めの動画にしてあるんで、最後まで見ていただけると嬉しいです。チャンネル登録、コメント、高評価していただくと、Google さんからね、僕の動画の評価が上がるんで、ぜひよろしくお願いいたします。それでは仮面ライダーに関する都市伝説3選、紹介していきたいなっていうふうに思います。一つ目はこちら、今フード探偵の映画もね、公開しててすごいタイムリーなんですけど、仮面ライダーダブルのデラックスダブルドライバーに関する豆知識ですね。まあ、このダブルドライバーは、こっちのダブルドライバー本体には音声ユニットが搭載されてなくて、こっちのガイアメモリーにね、すべての音声ユニットが依存していて、こっちのドライバー本体からは一切音が鳴らないっていう仕組みだったと思うんですけれども、実はこのベルトじゃなくて、アイテム本体に音声ユニットが全部依存してるっていうアイデアは、実はエンジン戦隊ゴーオンジャーのデラックスカンカンバーから着想したアイデアなんですよね。普通ゴーオンジャーの満タンガンとか変身アイテムってエンジンソールを一つしか使わない機能だったと思うんですけど、デラックスカンカンバーはエンジンソールを二つ用いるアイテムで、二つのエンジンソールによる音リレーが成功したことから、これをね、仮面ライダーガングにも取り入れようっていう風になったらしいです。ドライバーからじゃなくて、その後乗せでメモリ自体の音声を内蔵することができるので、作品の展開に合わせて様々な玩具展開が可能になるっていうこのアイディアは、後のデラックスゲーマードライバーとかにも使われていて、仮面ライダー玩具の常識をね、大きく変えるアイディアになってたんじゃないかなっていうふうに思います。またデラックスカンカンバーに付属しているエンジンソールが展開する音声リレーは、あくまで効果音がメインだったことから、こっちのガイアメモリは属性を表す音楽要素を強調しようとしたんですけれども、この、っていう名乗り音声が印象的すぎて、属性を表現することを想定してイントロとサビで作った音楽よりも音声の印象が強くなっちゃったらしいんですよ。しかし結果的にそうなっちゃったことからアイデアを転用して、次回作のね、仮面ライダーオーズでは音楽に乗せてベルトが、というかオースキャナが歌うっていう風なアイデアが誕生したらしいんですよね。まあ、ちなみにね、このガイアメモリの玩具展開が成功したことによって、カード以外の連動アイテムのマーチャンシステムが完成して、以降の作品で変身ベルトにね、何かを想定するっていうのが可能になったらしいです。はい、続きましてはこちら、仮面ライダーウィザードのウィザードライバーに関する都市伝説です。仮面ライダーウィザードでおなじみのキーアイテムのこのウィザードリングなんですけれども、変身アイテムのアイデアとしてこのウィザードリングが提案された時には、実は懸念の声がすごく上がったらしいんですよね。それというのも、指輪というのは当時女の子のアイテムという印象がすごい強くって、
男の子がね、主な視聴者層である仮面ライダーの変身アイテムとして扱うのはどうなんだっていう声がすごい上がったらしいんですけれども、変身アイテムとして指輪を使おうと提案した方が、このようにまだ男の子向けの指輪のおもちゃがないだけで、このウィザードリングが世界で初めて男の子がつけてもおかしくない指輪のおもちゃとして展開すればいいっていう風な説得の方法で、指輪のおもちゃの採用を押し切ったらしいです。指輪をキーアイテムにするのが決まったのはいいものの、リング部分にシルバーかゴールドを使うっていう風な差別化しか指輪にはないよねっていう風になって、その後指輪をモチーフにする際に、まあ、特徴をね、こう変えていくために、宝石部分の形状をアルファベットにしようっていう案も出たらしいんですけれども、前作の仮面ライダーフォーゼのストロスイッチのナンバリングっていう要素と被ってしまうということから、却下されたらしいです。で、最終的にメインで使う指輪には仮面ライダーそのものの顔を採用して、技を発動させるためのウィザードリングには、このような絵柄を用いたというふうに言われています。ちなみにウィザードリング本体に赤はサファイア、青はルービーみたいに宝石の要素が前面に押し出されてないのは、ウィザードリングは女児向けの玩具じゃなくて男の子向けの指輪のおもちゃなんだよっていう風な思いを表す名残らしいです。だからフレイムだとかウォーターみたいなね、元素というものをモチーフとして扱ったらしいです。はい、三つ目はこちら、仮面ライダーカブトの玩具に関する都市伝説です。仮面ライダーカブトの玩具展開において、実は前年度の仮面ライダー響きという作品のいい部分と悪い部分を強く受け継いでるらしいんですよ。というのも、仮面ライダーカブトというキャラクター制作にあたって、一番最初に決められたこととして、変身ベルトを使用するという要素だったらしいです。これは前年の仮面ライダー響きにおける変身アイテムが、はい、これですね。変身音叉音角というベルトではないアイテムで、かつそれが原因の一つで仮面ライダー響きの人気が低迷してしまっていたらしいからなんですよね。なので今年の仮面ライダーは必ずベルトを使う仮面ライダーにしようっていうのが一番最初に決まったらしいんですよ。ちなみに仮面ライダー響きでは鬼という異色のモチーフを使用したことも人気の低迷につながっていたと考えられていて、なので仮面ライダー兜では原点回帰というか仮面ライダーの定番モチーフとして使用されている昆虫を使ってシリーズとしての状況展開を立て直そうとしたらしいです。では仮面ライダーカブトの玩具展開をするにあたって響きから受け継いだいい部分というのが、はい、こちらなんですよね。ディスクアニマルなんですけど、まあ、これはね、実はディスクアニマルではなくて、セリアで発売された仮面ライダー響きのディスクアニマルという玩具にめちゃくちゃ似ているモンスターパズルというアイテムなんですけれども、実はこれにとても似ているディスクアニマルというアイテムは、仮面ライダー響き放送当時に玩具界でグッドデザイン賞を受賞しているほど好評のアイテムで、このサポートメカの要素を継承しようということで、昆虫型メカ、ゼクターをベルトにセットして変身するという方向性が定まったらしいんですよね。つまりこのカブトゼクターが独断で動いて、変身者の元に来たり、自動操作してベルトが変形したりする要素はディスクアニマルのアイデアから着想してるらしいんですよね。何度も言いますけど、これはディスクアニマルではなくてディスクアニマルにとても似ているモンスターパズルという玩具です。はい、というわけで今回は仮面ライダー玩具に関する都市伝説を3つ紹介しました。皆さんいかがだったでしょうか。信じるよって人もね、信じないっていう人も一つの噂話としてはね、楽しんでいただけたんじゃないかなっていうふうに思います。僕のチャンネルではね、こんな感じで仮面ライダー玩具に関する豆知識だったり都市伝説だったりちょっとしたね小話とかを動画として投稿しているので、仮面ライダー大好きな人は絶対に楽しめるチャンネルになってると思うので、よかったらチャンネル登録して次の動画を待機していただけると嬉しいです。またコメント欄で皆さんが知っている豆知識だったりこの動画に関する感想ですね、いい部分でも悪い部分でもたくさん募集してるんで、ぜひコメントもよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。